吉田正尚終了、少なくとも2ヶ月は離脱する。吉田正尚に長期離脱の懸念、米メディア、少なくとも2ヶ月は離脱するだろう。離脱が吉田じゃなく大谷だったらよかったのに。そんなに長すぎだろう。俺離脱するのって思ってそう。仮面ライダーになるらしい。もうちょっと安かったら、もうちょっと打てたら、もうちょっと守備できたらが重なってもうたね。大谷じゃなくてよかったという印象残念だが、当然男らしい最後と言える。トレードまでマイナーで幽閉されんちゃの。アウトマンが許されて吉田は許されない世界ってなんなん。去年ベンチで盛り上がってたダンベルは捨てられちゃった。怪我ってことにして保険金踏んだくりたいフロントと指名打者戦にしてまで使いたくないベンチの思惑が一致。まあ首はまだよ、去年そこそこやったし。筒香が活躍する世界戦の選手取る方がアホや。離脱してくれっていう願望っぽい。バッティングしか能がないことがキム・ハソンと明暗を分けた感じやな。差別がひどいチームだな。そういう環境が吉田が調子出せないでいる要因だろうに。ご視聴ありがとうございました。